身近にできる国際交流について考え、意見を交わそうと、1月28日、松阪市国際化フォーラムが開かれました。はじめに市職員が国際交流員事業や海外都市との交流など松阪市の国際化の取り組みについて説明しました。外国から日本に来たばかりの子どもたち、読み書きが困難な子どもたちを対象にですね。続いて三重中学校や松阪商業高校など国際交流を進める6つの団体が補助金の活用事例を報告。短期留学やイングリッシュキャンプ、ミャンマー移動図書館などそれぞれの活動を発表しました。この年の5月にヤンゴン市に移動図書館を発足させました。より勉強になりました。最後に1月で任期を終えた松阪市国際交流員のダイアナ・ストレイロさんが地域と私、みんなで取り組む国際交流と題して講演し、地域で行ってきた活動や松阪での生活で感じたことなどを話しました。その中でダイアナさんは国際交流員の仕事を通じて異文化交流や他の人との違いを理解することは大切だと改めて気づいた。体験しないとわからないこともあるので、ぜひいろいろチャレンジしてくださいと参加者に呼びかけました。ができたことは CR の仕事に大きな価値をもたらしました。この日はおよそ60人が訪れ、松阪市の国際化について理解を深めました。